レンジ飯オタク25歳、食べても太らない二郎担々麺ブログ。日頃食事管理してダイエット頑張ってる私だけど、不意にジャンキーなラーメンが食べたくなる時もある。そんな時の救世主白滝。私も白滝に麺の代わりが務まるのと思ってたけど、濃い味付けとめちゃくちゃ合うから、実はラーメンのスープと相性抜群なんだよね。しかもレンチン3分混ぜるだけでできちゃうから、作らない理由がない。このアカウントでは美容オタクが賢く可愛く美しくなるためのレンチンダイエットレシピを紹介します。